伝える言葉、つながる未来。伝える言葉、つながる未来。この番組は札幌市中央区宮の森ラジオカロス札幌レッドスタジオより生放送でお届けしています。番組をお聞きの皆さん、こんにちは。4月25日土曜日午前11時を回りました。今週も土曜のお昼はことみらの時間がやってまいりました。今日は4月最後の放送となります。札幌市内の皆様はラジオの FM78.1MHz、 電波の状態が悪い方、札幌市外北海道外の皆様はスマートフォンにチューンインラジオの無料アプリをインストールしていただくとお聞きいただけます。インストールの方法は本日の番組告知 Facebook の方に上げてありますので、ぜひ参考になさってください。YouTube のライブでスタジオ内の様子をいつも通り動画で配信しております。YouTube にアクセスしていただいて、ラジオカロス札幌と入れていただいて検索していただきますと、ことみらというかラジオカロスのですね、キャラクター、カロスケが出ているライブと赤くねついている画面があります。そこをクリックしていただくと、今生放送しているこのことみらをご覧いただくことができます。ぜひ試してみてください。メールやメッセージも大歓迎です。E メールのアドレスはrequest@radiocaros.com。 放送中のファックス番号は札幌 011-622-2223 622-2223です。番組名とラジオネームをお忘れなくお書きください。スタジオから窓をねこう通して外を見ますと、そうですね、窓の他に今私の前にですね、プラスチックの透明の板がありましてですね、YouTube ご覧になっていただいている方には見えているかなと思うんですけども、いわゆる感染拡大防止のための、飛沫防止策ということでね、ゲスト席と私の MC 席の間に、透明のアクリルの板が下がっておりますね。これやらなきゃいけないなって個人的にはずっと思っていたんですけれども、今朝来たらねセッティングされておりました。ありがとうございます、スタッフの方。本当にお疲れ様です。さて皆さんもね、毎日自粛ということでね、外出を控え、外にね何かたまに美味しいもの食べに行きたいな、こう気晴らしがしたいなと思ってもね、やっぱりこの今の我慢がね、この先の気持ちのいいね自由な生活に少しでも早くつながるんだと思って、きっと多くの人が我慢をしてくれているんだろうなと思います。私もなんかちょっとね、アクリル板か、当然だなと思いつつ、なんかね本当にこういうものを使わなきゃいけなくなっちゃったんだなというところがとても悲しいなと思ったりもします。 DJ 席とのね間にもアクリル板があります。当然といえば当然でも、早く外せる日が来たらいいなと思いながら、放送していきたいなと思います。それでは今週もことみらスタートしましょう。今日もレギュラーコメンテーターの高橋淳二さんと一緒に番組お届けします。淳二さん、今週もよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。なんかもう重装備でやってるんで、重装備だけどね、ちょっとこれしょうがないね。YouTube ご覧になってる方はこれ私のこのね、ビニール手袋、ビニール手袋で、一応ねこれ、タク操作って言って、このそうね、フェーダーとかなんとかこう揺れるこう触るんで、そうなんですよね。これやっぱりね次の方もこれ触りますんでね、で必ずこう消毒した手で、もうマイクももちろん消毒してます、私も手元に消毒液や拭くものを持ってここに座っています。なんかこれスタジオっていうよりもなんか手術室みたいなね、そんな雰囲気でね、なんかね嫌だなっていう空気があるんだけどもね、これはね本当私たちのね、3.11 の時もそうだったと思うんだけどもね、自分たちのこの社会のシステムとか、生き方とか、それをこう
全てね、見直すっていうかね、そういう機会でもあると思うんだよね。そうですね、いやだからいや元に戻りましょうっていう、学校早く再開してって、ね、会社もその通り元の、スタイルに戻して早く戻ってっていうけどもね、もうちょっと考えてみようって、元に戻って今までのって本当に良かったのかなって、それは思う、ね、はい、学校って本当にじゃあ本当にいい素晴らしい場所だったのってね、行きたくなくてね、それで自ら命をね、絶つ子どもたちだっていっぱいいたんだよ。本当に素晴らしい世界だったのって学校って、会社だってどうだったのって。そうね、みんなが同じ時間にね、出てね、夕詰めの電車に乗って、でいや帰ったらじゃあみんなで飲みに行こうぜ上司のなんかねぐだぐだを聞かなきゃならないとか、そうね、忘年会、送別会、歓迎会、新年会、これ出たくない人だっているけども、出ないとなんか、あいつなんだ、そうなのよね、付き合い悪いぜとかって、なんかね、すごい今までのじゃあやってきた、それが全部崩れちゃったんだけども、崩れたんだけども、でもね、今やっぱりもう一度ね、見直した方がいいと思う。今までの本当のやり方っていうか、あれ社会のシステムっていうか、私たちがやってきたことね、当然当たり前だと思ったことは、本当にいいもんだったのっていうね。確かにね、逆にね、今このねコロナ禍でね、いろんなことが制限されてできなくなってるんだけども、それやっぱりね、今までの自分たちの生き方とか生活とか、そういう社会のシステムとかいろんなことをね、今ね見つめ直すね、いい機会だと思うよ。ですよね、中国ではね、ずっとこうもう外出禁止でもう閉鎖された状態で、そしたら空気がねきれいになったと、大気汚染がね良くなったっていう話があったり、あとヨーロッパのね運河がある町なんかで、その運河の水がねきれいになって、水鳥が戻ってきたりしているっていうのを聞くと、なんかね、この自然に対する敵って人間だったんだねって思ったりもねするんですよ。私たちのこの活動がいいと思ってしてる活動が、こう自然に対してはものすごく良くないことをしてきたんじゃないかなって、そういうのを一つ一つこう見直していくようなね、ことも必要かなって思いますね。決して誤解していただきたくないんですけども、だからこれ新型コロナウイルスが、こういう感染拡大してよかったとか、そういうことじゃないですからね。絶対にない。そうじゃないですよ。3.11 の時もそうです、あってはならないことが起きたんだけど、ね、でも結局それは何で起きたのか、どうやったらさらに食い止めることができるのかね、っていうこととか、今までのやり方が本当に良かったのかとかね、そういうことをやっぱりね、考えていく、まさにね、そういうことをきっかけに、我々はやっぱり学習して教訓にしていかないと進歩がないと思うんだよね。そうですよね。いいや、また結局また元に戻ればいいんじゃない、それが幸せだって、本当にそうなのって、そういうことだと思うんだよね。そうですね。だから今もちろん第一義的にはね、この新型コロナウイルスの感染拡大っていうのを食い止めてね、私たちのやっぱり命を守っていく、みんなの命を守っていくっていうことは、これもちろん最優先事項です。そうですよね。今これも全力をね投入しなきゃならない、もう国のやってることは当てにならないしね。そうなんですよ、やっぱりその守れたかもしれない命がね、ここのところ失われてしまったんじゃないかっていうね、こう本当は守れたんじゃないかっていう、そういう話もね、実は少し悲しい、本当にすごく悲しいニュース入ってきましたね。芸能界の方だとお名前顔を知られているからニュースになくなるとねなるわけですけども、速報という形で飛び込んできた時に驚いたのが、そのお亡くなりになったというニュースと新型コロナウイルスに感染していたというニュースが同時だったんです。岡江久美子さん、若いですよね。私より10歳年上なんですけど、63歳ですか。本当にまだお若くて、
つい最近のテレビに出ている映像なんかもちらっと出てましたけども、本当にお若くて綺麗で、ちょっと63歳には見えないぐらいはつらつとされてて、私ちょっともう信じられなくて、力がこう全身抜けたんですよね、その時ね。岡江さんの場合はね、いろんなそういう報道とか見るとですね、具合悪くなって、それでそれを訴えて、やっぱりその保健所に対してですね、はい、PCR 検査をやってもらいたいっていうことを、はい、もう何度も要請したんだけれども、保健所の方はね、一応こう基準があって4日間、様子を見てくださいって言われて、で4日、3日目ぐらいでしたっけ、そうですね、3日目で、急激に、はい、急変され急変て、して、はい、で入院して、そうなんです、搬送されたんですよね、結局ね。で、結果的に亡くなるんですけども、岡江さんの場合はね、今年の2月でしたっけ、年末にええ初期の乳がんの手術をされて、成功なさって年明け1月から2月にかけて、放射線治療などのがんの治療をですね、されていたわけですよね。そうするとね、皆さんがん患者の方、そういう標準治療としてね、放射線とか、はい、そうですね。抗がん剤治療とかありますけども、はい、これはね、免疫力がすごい低下するんですよね。白血球の数がものすごい減りますから、我々体の中に常在菌って言っていろんな細菌とかね、ウイルスがあるんですよ。でもそれは私たちの抵抗力があるから、要するにそういうものをこうやっつけるね、キラー細胞っていうのがあるんで、それがちゃんと活動して、それでがん細胞の増殖を抑えてるんだけども、そういう抗がん剤治療とか放射線治療とか受けると、どうしても免疫力が、とか抵抗力がね下がってしまうから、非常にちょっとしたウイルスとか細菌でも増殖を許してしまう。だからなぜそれであっても4日間っていうふうに、保健所の方でね指示したとすれば、これはちょっと問題だと思うんだよね。私も驚いちゃったんですけども、本当にね、その後は全くご家族は岡江さんに会うことができず、病状をね聞くことしかできなかったそうです。担当医の先生から。ただ亡くなられてからは最後しっかりと装備をした状態でお顔を見ることだけはできたということでしたが、火葬にはもちろん一緒にねその場にいることもできなかったということで、本当にね悲しくて残念ですよね。いや、それでね、すごく違和感感じたのはね、大和田漠さんね、ご主人のね、遺骨になって帰ってきた時に、報道陣に対してね、申し訳ありません、申し訳ありませんってね、なんで謝んなきゃなんないのって、なんか今のこの社会の空気の中でさ、なんか感染したらさ、その人が悪いみたいなね。どうしてだろう。どうしてさ、大和田漠さんなぜ謝んなきゃなんないの。なんかそういう空気になってるんじゃない。だってこの前の今も話した岡江さんのね、ケースの場合は、やっぱり早期に PCR 検査を受けられなかったから、早くそういう本来はね濃厚治療をしなきゃならない、それが遅れてしまったということも、やっぱり亡くなられたね原因の一つとして考えられると思うんだよね。ちょっとメッセージを一つご紹介させていただきます。千石良太郎さんのメッセージです。岡江久美子さんや埼玉の50代70代の方が亡くなったことを踏まえて、自宅療養をやってはいけないことは鈍すぎる政府も理解したようだけど、ホテルならいいかといえばそういうものではないですね。白鴎大学の岡田先生が言うように、体育館などにベッドを持ち込んで医師や看護師が巡回する方がずっと緊急事態に対応できます。私は無症状の患者や発熱もない患者はホテルの個室に、そしてそれ以上の症状がある患者はホテルの宴会場にベッドを並べて医師と看護師が循環するというパターンがいいのではと思っています。そして2日でも症状が続いたらアビガンを
これくらいはやっていただかないとと思いますが、命を救うことができませんよね。国がやらないのなら知事と市長が協力してやってください。もう時間がありません。ということでね、埼玉県はね、この、50代と70代の方が、自宅隔離療養で相次いで亡くなったということでね、そういう国の方針、厚労省からそういう方針が出されたんで、でも、基本的に自宅でのそういう療養っていうのはやめますと、ホテルなどのそういう施設で、軽症者の人たちは、そこで療養、経過観察してもらうっていうふうに、そういうふうに切り替えるっていうことなんですけど、今ね、これ千石先生がね指摘しているように、岡田先生って白鴎大学ですか？そうです。白鴎大学の岡田晴恵さん、なんですけども、この先生のおっしゃる通りだと思うんで、家にいて、しかももし一人だったら、容体が急変してもわからないじゃない。わからない。だからやっぱりこれは海外なんかほとんどそうなんですけどね、大きい広い施設に、ちょっと野戦病院みたいな感じになるんだけども、ベッドずらーっと並べてね、それで定期的に医師と看護師がね、患者さんの容体をチェックするみたいなね、で何かあったらすぐ対応できるっていうね、そうなんですよね。そういうふうにしていかないとね、本当にね、軽症だって軽症って言ってもね、この前抹茶さんが話してたように、軽症の定義っていうのが、熱が40度あっても会話がね、医師の疎通がそこでできてれば軽症の部類に入れられているそうです。あれでね、中等症っていうのは酸素マスクだから、酸素マスクをつけてなければどんなにも熱があって具合悪くて動けないっていう状態であっても、軽症っていう部類に入れられてしまうっていうね、ちょっとね、私たちのこの感覚とは違いますよね。全然違うんですよ。で、重症っていうのはもう人工呼吸器ですからね。そうです。でもう一つメッセージちょっとご紹介しますね。佐原さん、いつもねゲストで来てくださる佐原さんからいただいています。医療崩壊の危機、瀬戸際とかではなく、すでに医療崩壊の嵐の中に突入しているってこと。県などによると70代の男性は今月4日に咳などの埼玉県ですね、今月4日に咳などの症状が出始め、9日に陽性が確認された。関係者によると、男性は入院を希望していたが、受け入れ先の医療機関がなく自宅で待機。今月中旬に体調を崩し、病院で死亡が確認された。埼玉県内では23日午後6時現在、感染が確認された729人のうち357人が自宅待機している。今日もちょっと私テレビで数字ちゃんと確認できなかったんですけど、本当に半分以上でした、ね。半分でしょ。そうなんですよ。半分だよ。だからね、ちょっとこれ感染が確認された人のうちの半分が自宅待機、県の方針でちょっと病院施設に変わりましたけどね、この人たちは岡江さんと同じようなね、そういうリスクにさらされてるっていう、そういうことですよね。そういうことも言えるんだよね。いや、これ本当一人暮らしの方も中にはね、いらっしゃると思うんですよね。いや、ちょっと今この時点でどんな状態なのかっていうのを把握できているのかなと不安にね、ちょっとなりますよね。だからね、厚労省のね、国のその方針というのはね、熱が37.5 度以上の熱が4日間続いて初めて、でも肺炎の症状がなかったら検査してもらえないとかね、渡航歴がないとか濃厚接触者じゃないとかって言ったら検査してもらえないわけでしょ。そうですよね。これしかしなんか言い訳してるようですけどね、専門部会なんかね。いや別にそういう意味じゃなかったんだとかね。いやでもそういう意味じゃなかったっていうのじゃ、なんでもっと早く言わないのかなと思いますよね。だって明らかにね、違う形で、じゃあね、皆さんが思っていたのと違う形で運用されてきてるのがもう明らかだったと思うんです。みんなそう思ってたと思うんですよ。
でもそれ今まで言わずにね、こうなってから言い始めるっていうのはもう逃げてるとしか思えないなと、私はちょっと怒りをね、だからね、マスク466億円もかけてね、マスク配る前にね、そういう医療体制っていうのをね、きちっとやっぱり作るっていう、そっちの方がさ、最優先でしょ。でもね、あのマスク結局90億円で済んじゃったんですよ。そしてね、ほとんどがね、またね、返送されて送られてないんで、そうなんです。だって汚いから。やだ。本当なんで466億円もかかってんだよくわかんないですよね。4社にお願いして作ってもらったって言ったけど、3社しか名前が出てきてなくて、残りの4社目はどうしても言えないっていうらしいですからね。怪しいね、それは。怪しいですよね。何ですか、その言えない会社に頼んでたってわけわかんないですね。いやもうね、話してるとちょっと怒り止まらないんで、ちょっとこの辺りで気分転換に皆さんに曲をお届けしましょう。今日の1曲目は井上陽水の曲をお届けします。皆さんね、パフィーでこの曲みんなよく聞いてたかなと思うんですが、今日は陽水さんの声でお聞きください。アジアの純真。はい、井上陽水でアジアの純真。
お聞きいただきました。この時間は伝える言葉つながる未来ことみらをお送りしています。今日のテーマコロナ禍を考えるについて番組にお寄せいただいたメッセージをこれからも紹介してまいります。3つ目のメッセージご紹介しましょう。達也さんのメッセージです。日本でコロナをできるだけ早く収束させた方がいい理由は、日本は災害の多い国だからなんですよ。もし夏に大型台風が来たら、南海トラフみたいな大地震が起きたら、避難所生活をせざるを得なくなったら、それこそ地獄。だからこそ今こそお互いを守る行動をしましょうよ。これは本当にそう思います。ということでね、達也さんのメッセージ、私ねちょっとここ数日本当気になってるんですけど、長野中部をね震源とする感じないぐらいの地震とかを合わせると本当に数千回の地震が実は長野中部で起きてまして、有感地震は記録にね残ってくると思うんですけども、本当に無感な感じられないような本当に小さい地震っていうのも実はすごくこの数日起きてまして、いや火山の関係なのか地殻の関係なのかプレートの関係なのか本当に私には全く分かりませんが、あまりの回数の多さにちょっとビビっているんですよ。長野もね大きな地震起きてますし、ちょっと怖いですよね。あと福島県沖とか辺りもここのところ連続で震度3とかねそのぐらいの揺れがありますから、これがねまた震災の時のような大きな地震につながったりとか、あとやっぱりこの先はね達也さんのメッセージにもありましたけど、雨とかね台風とかね怖いですよね。ほらだってね日本各地でそういったね雨風の災害が起きててもね酒盛りやっちゃうような政府なんでね、ちょっと私今の状態で何か起きたらどうなっちゃうんだろうなと思って。これね今コロナ禍で今、その感染、拡大防止に今全国民が一丸となってやってますけどもね、これもし今ね、災害が起きた場合にどうなるかっていうと、これも避難所がね、設置されるでしょ。で避難所って日本の避難所っていうのは、まさに3密なんだよね。そうですよね。密閉密集密接、まさにその3密のところですよ。そうすると避難所に行けないんだよ、結局。そう避難所を閉鎖しなきゃならないんですよこれ。緊急事態宣言の中では3密なんだもん。これどうするんですかって、そういう対策っていうのは今政府はちゃんと考えてるんでしょうか。考えてるように見えないんですけど、そうするとね、被災者の人たちっていうのは、コロナとも戦わなきゃならない、一方でそういう、災害のね、でもう被災して、そこで自分たちを何とかして生きていかなきゃならない、これどうやるんですか。家もないどこにもない避難所しか行くところがないっていう人たちは行けない、どうするんですか。どうするんですかね。もうね、いや私こういう時こそね、どうにかするのって政治しかないでしょ。私たち個人個人どうにもならないんだから、なんかでも今その政治に何か期待できますか、信頼できますかと思うと、いやちょっと本当に日本の置かれた状況かなり危機的なんじゃないかなと思ってしまうんですよね。いやもうだからやっぱりそういうふうにね声を上げていくしかないと思うんだよね。そう、本当にそう思います。さてそれでは2曲目に参りましょう。本日の2曲目は洋楽ですね。これよくゲストにね来てくださる川原先生が大好きなビートルズの曲なんですけれども、2曲目にお届けするのはビートルズで Get Back。
はい、ビートルズでゲットバックお聴きいただきました。時間は午前11時30そろそろ3分になろうとしています。この時間は伝える言葉つながる未来ことミラをラジオカロス札幌レッドスタジオより生放送でお届けしています。それではまたメッセージをご紹介します。次のメッセージは、いつもゲストでもおなじみの川原茂雄さんのメッセージです。もしかすると戦時下というのは今の日本のような雰囲気だったのではないかと思われるような今日この頃、出歩きません勝つまではとまるで家の外に出ることや休業しなければまるで非国民のような言われ方をして、コロナに感染してしまうと周囲からまるで国賊のように責められ、石を投げられ、感染してしまった人は申し訳ありませんとひたすら謝り、感染して亡くなってしまった人は惜しまれ悔やまれ、私たちにメッセージを残してくれたとまるで英霊のように扱われています。今回のコロナ禍は今の社会全体の構造や人と人との関わり合いの形を根底から変えてしまうような極めて大きな社会変動をもたらしているように思います。2011年の3月11日もそのような大きな社会変動をもたらしたものでしたが、今回のコロナ禍はもしかするとそれ以上の激変になるかもしれません。3.11 の時もそうでしたが、こんな時に必ず起きてくるのは被害者や弱い立場にいる人たち同士の分断と対立と罵り合いです。そしてこういう時にはその争いと混乱と怒りをと不満をすくい上げるようにして社会主義全体主義的な方向へ誘導しようとする勢力が台頭してくることがあります。私たちがすべきことはそのような分断と対立への策動に抵抗し、互いに支え合い励まし合えるような関係性を作っていくことではないでしょうか。私たちはそれを3.11 から学んだのではないでしょうか。川原先生のねメッセージでした。分断対立、そうなんだよな。さっきもね岡井さんのことで、その夫のワードバックさんがね、報道陣に対して申し訳ありません申し訳ありませんってこう謝ってたっていうのは、それはねなんかやっぱりそういう、川原先生がね指摘されてるように、この弱いっていうか被害者の中でね、なんでそういうふうに謝ったりするっていう、そうね、感染した人が悪いわけでね、これはなんでそういうふうになるかっていうと、非常にうがった見方だって言われるとそうかもしれないんだけども、国のやっぱりね今の、感染対策について、諸外国と比べてもいろんな面でやっぱり問題あるんだよね。そうですね。初動の問題とかね、武漢で都市封鎖されているのに、翌日には春節だって言って中国からね70万人の観光客を受け入れたとかね、そうでした。あと緊急事態宣言を早く出して対応しなきゃならないのに、いつまでも引き延ばしてたとかね、あとまず医療体制をね整えなきゃならないのに、466億円もかけてなんかカビの生えたマスクを配ってしまっているとかね、何なんだろうね、やってることはやっぱりおかしいっていうか、きちんと真剣にやっぱりねですよね、このコロナと立ち向かっていないっていうね、そういう問題があると思うんだよね。本当にそう思う。だからそういうことに対するこう批判をね、国民の中で批判をかわすためにというかなんか、いやその被害者の中でこう、あいつはどうだこいつはってね、そういう例えばどっかの大学の学生がヨーロッパから帰ってきて、その大学がねの中で感染が広がってったら
そこの学生の家になんか張り紙をされたとかなんとかっていうね、とか SNS でもう炎上してしまってるとか、まあそれはね確かにねそういうちょっとな軽率だなっていう声があったかもしれないけども、それをみんな知って叩くことが一体何のこのコロナ対策に利すること何もないんだよね。そうね。だからこういうことが続いていくと感染しても一切言わないとかね、そういうふうな逆になんかそういう本当のことが隠されていくっていうことになってしまう、そういうことがあるんだよね。本当ですよね。いやなんか今日もねテレビでね相談電話が開設されていますって、うつ病に関する相談の電話がねダイヤルがスタートしましたっていうのを見てね、なんかすごくね本当にもう気分がね私もうつうつとしたんですよ。でもね分かるよね、なんかねだって先も見えないし今もどうしていいか分からないし何を信じていいか分からないしだもんね。うつうつするよね。だからやっぱり国のリーダーっていうのはさ、そういうメルケル首相の演説じゃないけどもね、やっぱり今のどういうそういう楽観的なことを言わないで、そうね、今どういう事態なのかっていうことをきちんと正確に伝えて、そのためにそれを乗り越えるために何をしなきゃならないのかっていうことを具体的な政策を打ち出して、そしてそれに国民に協力を呼びかけるっていうんじゃないとさ、何にも伝わらないじゃない。ただ家で犬と戯れている動画をねアップしたってさ、そういう国民の不安とかもう全くね解消されないよ。逆になんかムカッとしちゃうっていうようなね、あるじゃない。いや本当にね暗くなりますけども、それではここでさらに皆さんの気分を悪くするんじゃないかと微妙に心配ではあるんですけれども、CD のですね音源から曲をお届けするとね YouTube でお聴きいただいている方、ご覧いただいている方には実は届かないというのは前から番組内でもお話ししてるんですが、そうするとね無音になるんですよ。その間がねこう画面を無音のまま3分4分見ていただくのは心苦しい。ただ私のこれからのやることを聞いていただくのも心苦しいような気もするんですが、ちょっとアカペラで曲をお届けしたいなと思います。皆さんご存知の曲なのでぜひ。レディー・ガガもね、ネットでいやちょっとレディー・ガガと一緒にしないで恐ろしすぎる。そういうメッセージを発信してる、ね、みんな一緒にね知ってる曲ですからね、歌っていただけるといいなと思います。ちょっとマスクしたまま歌うのでうまく歌えるかどうかあれですが、それでは聴いてください。上を向いて歩こう。
思い出す秋の日、一人ぼっちの夜、悲しみは星の影に、悲しみは月の影に、上を向いて歩こう、涙がこぼれないように、泣きながら歩く、一人ぼっちの夜、一人ぼっちの夜。はい、皆さん変なものをお聞かせしてしまいましたが、一緒に歌っていただけてね、少しでもこのね上向けたらいいかなと。坂本九のね、見て歩くっていうのはね、みんな今の世代知らない世代の人は知らないかもしれないけどね、我々が子供時代に本当にこの曲っていうのはね、まあアメリカでもね、変なすき焼きっていうタイトルがついて大ヒットしましたけども、そうですね、この詩がいいんだよね。ね、いいですよ ね、やっぱりすごいストレートだし、分かりやすくて、はい、皆様ご清聴ありがとうございました。ご清聴じゃなくてもしかしたらブーイングすごかったかもしれないですけどさて、それではちょっとメッセージ読ませていただいてもいいですか。ですね、ちょっとごめんなさいね。ですね、誰だ。柴犬けんちゃんさんからいただいています。こちら九州の宮崎では4月11日に県内17例目の感染者が発生して以降は患者の発生は確認されていないことになっております。ただ気になることはあって、全国的にも問題となっている PCR 検査数ですが、宮崎県での検査数も4月14日の57件をピークに減少傾向なのです。しかも県のホームページで公表される日々の検査数の情報は、前日の検査数が発表されると同時にそれ以前の情報は過去の累計に含まれてしまい、毎日の検査数をチェックしていなければ検査数の増減を知ることすらできない仕組みになっています。なるほど。なんかちょっとこの検査数確かに気になりますよね。全然増えていかないし、逆に減っていってるって話は確かにあります。あとね、毎日我々はね、そういう道とか県とか各市のね、発表を見て、今日こんなにあった、今日減ったとかって言ってますけども、あれははっきり言って操作できるんだよね。だってね、検査数自体を増やすか減らすかで、大体その陽性率というのは大体分かるからね、それで調整できるんだよね。だから発表の時ってね、検査数サンプルがどれだけあって、そのうち陽性がどれだけだったのかとかね、そうじゃないと毎日の比較にならないと思うんだよね。だって1万件をね検査した時と1000件しかやらなかった時とで、陽性率をね、陽性の数を同じく見ることはできないじゃない、こんなに多いとか少ないとかって。だからその辺をねちょっとねなんか操作されてるんじゃないかっていう気がするんだよね。その通りですよね。っていうか逆にそこで一喜一憂してもしょうがないなと思うんだよね。そう、確かにそうなんだな、でもしちゃうんだな。それでは最後お耳直しっていうのに4曲目をお届けしたいと思います。4曲目は大滝栄一で幸せの結末。
はい、大竹栄一で幸せの結末お届けいたしました。11時51分を回りました。さて残り時間も少なくなってまいりました。なんかね、こういう重苦しい話題じゃなくって楽しい話題とかこうね明るい話題を次々ねお伝えするようになれたらいいなと、毎日毎日思ってます。夏になってもこんなマスクしたままやるのかな、どうなんだろうね。私夏になって外をマスクして歩いたり仕事中ずっとマスクしてる自信がなくって、いやそんなこと言ってちゃいけないんだけどね。でもなんかね早く、普通ってすごく大事なことなんだなって思いますよね。普通ってねやっぱり当たり前だと思ってると続かないんだなっていうのがよく、分かった人も多いんじゃないかなと。私なんか日常って突然なくなるものだっていうのを何度か経験しているので、今回も、また来たかっていう気持ちがねなきにしもあらずなんですけども、なんかねこのことを機にこう普段幸せだなとか、なんか何もない日常だけど何もなく平和でいられることってすごいんだなっていうのを改めてねこう本当に心からこう感じる毎日だなと思っています。さてもう11時52分を回りました。今日のことみらは特集コロナ禍を考えるをお送りいたしました。今日4月もうこれで最後なんでね、次回は5月になるんですけれどもね、メッセージをお寄せいただいた皆さん本当にありがとうございました。そして私の拙い歌と一緒にですね、今一緒に歌いましたというメッセージも今いただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。さて次はねもう本当に5月いつまで続くんだろうね。次5月2日の土曜日午前11時から私の人生を変えた出会いをテーマにお送りしますね。新しい出会いがこうね次々あるようなそういう5月になりたい。もうね家から少しずつでも出られるようになりたい。でも出ちゃいけないんだったら頑張ろう。コロナの影響でねいろいろなことが大幅に遅れています。でもそんな中でも何かね皆さんの人生を変えるような出会いがあったらぜひ、教えてください。今までのこのね人生の中でのことでももちろん結構です。皆さんのいろんな出会いについて、お届けしていきたいなと思います。さてそろそろ時間になりました。それでは来週もこの時間にお会いしましょう。みんな元気でね。さようなら。さようなら。